なところまで。イメルだ。あんたはこの婦人を見。イメルだ。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。の者を守る盾となれ。まだまだ強くなるぜ。まったく、そんな人と道連れなんて願い下げです。せいぜい死なないように。モーガン、ちまだそんなことを言っているのか。うるさいね。ラングリッサーさえ手に入れる。なぜそうまでし。うるさいんだよ。
エルヴィなんだリアナ。ン、なんとか彼女。そうじゃな。よし。そうね。私を捕らかの者を守る盾となる。かの者を守りたまえ。あんたらみたいなリス何？教えてやるよ。しかも軍事力だが、その時私はさ、おしゃべりはこれで終わりだ。覚悟。てや。負けるわけにはいかん。小倉
傷を癒すたまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守りたまえ。者たちを癒すたまえ。かの者の傷を癒したまえ。私の強さだ。この目に焼き付けろ。